すげえ、一発。さて、走行開始。いいね。ちゃんと沈みはする。いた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 。やったやりましたすげえ。一匹目。1匹目。さあ、ちょっともう1匹狙ってルアーチェンジでいこうかな。もうちょっと深いとこにいる気がするな。シンキングで一番深いとことなるとこいつらじゃない。 D コンタクトでいこうか。パールアユ。はい、ちょっとすごいんじゃないこれ。これは完全に冬越えたヤマメだね。めちゃくちゃ綺麗。超黒いイワナ。やりましたすげえ、一発。いやな。同じところで2匹。2匹。またここだね。あ、言い忘れました。今日はウェーダー忘れましたなのでできるだけ濡れないように行きたいなって感じなんですけど、もうここでほぼ手詰まりですね。濡れます。あ、そんなこともないか。いけるのかな。いけるな。はい、ということでニュールアーですけど、こんな感じで浮きます。で巻くと沈んで、こんな感じのフローティングで沈み速も結構好きかもしれないですね。
うわここいるでしょ行ってよ、ここはいてほしい。どう？よし、あーいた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 、バレた。もう一匹いないかな。今ちっちゃかったな。さて園庭にやってきました。いない。よいしょ。いいよ。しょ。よっしゃ。はあ、うわ、いそう。ここは釣っときたいな。いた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 。いやー大きかったんだけどな。逃がした魚はアンチャラだね。ルアーチェンジ。よしうわっしゃー来たうわ、これは綺麗だね。おー、来たんじゃないこれ。あー、バレた。いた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 ぞ、まだ。
大きかったな。ちょっと25ぐらいありそうだったな今。いやー悔しい。ちょっと大きめのが2匹はいる感じなんだよね。1匹は今バラして残念。さてルアーチェンジ、ジョイントミノーでいきたいと思います。こいつもハンドメイドで作った中では結構気に入ってるやつですね。なんとか1匹釣りたいんだけど、なかなか投げるのに合った場所が見つからなくて、ちょっと今ロングキャストというかそこそこ距離がある場所があるんで見つけたんで、ここでなんとか上げていきたいなと思います。では行く。おっしゃ、来たー。うわ来た。うわめちゃくちゃ嬉しい。これは結構でかくない？まあまあかな大きさは。イエーイ、4匹目。綺麗。さあ本日のラストになるかなと思います。ここの園庭ですね。小さな園庭です。さあラストだ。はい、終了。しゃ。はい、ということで、今日の釣果は4匹でした。やったー。どうでした今日は？満足だし、まあ、結構楽しかった。楽しかった。今日は危ないとこなかったね、あんまね。また行きましょう。ではでは、バイバーイ。バイバイ。